では本日の映画お願いします。90歳何がめでたい？はい。ちょっと渋いの見て。渋いですね。はい。見てしまったけど。はい。まあ、別に私何が見たいっていうんで見てるわけじゃなくてね、まあ、空いてる時間を埋めてるってだけだから、はい、別にこれでこういう思考があるというふうに思ってもらっても困るから、まあ要するに何でも見るんだけどね、はい、でちょっとたまたま時間が空いてたから、まあ、見たんですけどね、はい、なんか私それほどこの90歳何がめでたいっていうのの予備知識もなかったんだけど、うんうん、なんかまあ佐藤愛子さんってね、はい、エッセイストの人が、はい、まあ、書いたものらしいですね、はい、うん、でこの人自身の本は私そんな読んだことないけれど、はい、なんか今でもご健在で、はい、なんか100歳っていうことですね、すごいですね、すごいですね、なんかもうちょっと私なんかもうそこまでエネルギーないからな。なんかこういう人たちにはどういう子にエネルギーがあるのかなと正直と思うけどね。ね、この90歳何がめでたいっていうの主演っていうのも草笛光子。はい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 。でこの方も90なんだ。そうなんだ。よくあんなできるなと思うな。はい。うん。うん、全然その90のなんか感じしないしね。うんうんうん、もう個人差ってすごいんだな、年取るとそこ行こうと思ったらまだだいぶ先ですもんね、高橋さんからしても。いや俺は絶対穏やかな、もう全然関係的に行かないの分かってるんだけど、そ、まあ、そこまで行きたくもないしね。すごいな。で金沢俊明がさ、まあその、はいはい、カウンターのね、はい、編集者見たくなってて、うんうんうん、でまあこの佐田愛子さんの、はい、90歳何がめでたいっていうのを映画化してるんで、うん、90歳の草笛さんがやってて、はい、この金沢俊明さんが、まあ、編集者をやつやってる、はい、金沢さんだったら61だからね。もう言ってみるとさ、高齢化社会のさ縮図みたいな感じになってんだよね。確かに。で私よりはるかにみんな上だけどさ、みんな元気だね。すごいね、こういうの。それだけでもちょっと見てて、草笛光子さん の、はい、演技見て驚きましたよ。ああ、これすげえなーと思って。全然元気ですか？全然元気だし、私セリフ覚えてるんでしょ、かなり。はいはい。あ、そうか。でしょ、です、ね、すごいよな。そうか、セリフ覚えられるのがすごいですよね。うん、まあ、まさか全部完璧やってるわけじゃないだろうからな。多分やってないでしょうね。覚えてるんでしょ、ある程度、うん、とすごいよなと思って。なるほど。だからそのなんか世の中ってすごい人がたくさんいるな。そういう意味で、そういう、という、うん、そういう印象でございますね。なるほどなるほど。じゃあこれは星は 3.5 でございますけどね。まあ、はい、高齢化社会を見ると結構面白いかもしれないね。なるほど、うん。